すぐ私死ぬみたい。すぐ死ぬだろう。君は一人じゃない。育野さんには死んでほしくないな。私あんまり役に立てなかったよね。ごめんね。そんなことはない。頼むからそんなふうに言わないでくれ。初めて会った日のこと覚えてるかい？育郎さん、親方様のお屋敷で酔ってた私を助けてくれた。違う、逆だ。あの日に会った君があまりにも普通の女の子だったから俺は救われたんだ。些細なことではしゃいで鈴を転がすように笑い、柱になるまで苦しい試練はあったんだろうに、それを少しも感じさせない。君と話しているととっても嬉しい。まるで自分も別の生理になれたようで幸せだった。他のみんなもきっと同じだったよ。底抜けに明るく優しい君はたくさんの人の心も広さしている。そう、胸を張れ。俺が誰にも文句は言わせない。幸せにする。今度こそ知らせない。必ず守る。